鶴くんです。今回ご紹介するキットは銀河英雄伝説ディ・ノエ・テーゼからですね、自由惑星同盟軍の戦艦ヒューベリオンの方のキットがですね、寿屋さんから発売されましたのでご紹介していきたいと思います。ヒューベリオンといえば同盟軍のヤンが乗っていた機関としてご存知の方も多いと思います。今回は以前ご紹介した帝国軍側の機関であるブリュンフィルトですね、それと同一スケールでのキットとなっています。帝国と同盟軍両方の機関が揃ったということで、ファンの方はかなりですね、嬉しいキットになっていると思います。箱の正面の方はヒューベリオンのイラストになってますね。初めての方はこっちが選手じゃないかなと思ってしまうかもしれませんが、こちら側が選手でこちら側が戦尾になってます。トップヘビーのデザインということですね。同盟軍の戦艦っていうのは基本的にはトップヘビーの戦艦になってるという感じになってますね。箱のこちら側は戦艦の三面図といったところですかね。メカデザインの担当者がですね、監修をしているということで書いてありますね。箱のこちら側は台座がついてますよという写真が載っています。両サイドについては表面と同じイラストが使用されています。それでは箱の方を開封していきたいと思います。よっ、オープン。箱の大きさは以前出たブリュンフィルトと同一の大きさになってますんで、合わせるようにしてあるんでしょうけど、ちょっと寂しいですね。ヒューベリオンは基本的にこのブルーを基調とした艦隊色になってます。これが2つですね。それから一部こういったグレー系の部品ですね。あとは基本的にこのブルーを基調とした部品になってますね。それから台座の方ですね。これはおそらくブリュンフィルトと同様の台座になってると思います。あとはマニュアルと水転写のデカールかなが入ってますね。基本的には2色成形という感じで、ちょっと寂しさを感じはしますね。特に電飾を考えると噴射口あたりのクリアパーツ化というのがされていないのは残念な気がします。それでは早速組んでいきたいと思います。それではヒューベリオンの組み立ての方をしていきたいと思います。まず機体の前部の方ですね。そこら辺から組んでいきたいと思います。で、こちらがですね、ちょうど環境の方になりますね。この羽のような部分が後ろで、こっちの縦の垂直尾翼みたいなところが前部になりますね。これを本体の方にはめます。この本体の方がですね、ここにちょっと見えると思うんですけど、結構ちっちゃい出っ張りがですねあってですね、そこら辺を気をつけないと折ってしまうので、十分ですね注意してやってください。こんな感じで、こっちが機種側ですね。で、これがさっきの環境です。劇中ではですね、この環境が中にズズズズズーっとこう降りてくんですけど、このキットでは環境は伸びた状態で、戦闘時の引っ込んだ状態は再現できません。ただし部品をカットすれば引っ込んだ状態も可能ではありますけど、ちょっともったいないですかね。少し改造すればですね、これの上下動がもしかしたらできるかもしれません。で、こちらの反対側の部品ですね、これをはめます。愛の方はですね、そこそこいい感じですね。で、ここにこの部品をはめて、これの部品をはめて、ここら辺に別パーツで取り付けるようになっていて、結構複雑な凹凸が再現されています。それからこの下側ですね、ここにこの部品をつけて、この状態だとどっちが機種かっていうのが非常に分かりづらいんですが、こっちですね。こっちに特徴的なこの前部の砲台の方ですね、はめて、これで船体の前部の方が組み立て終わった感じですね。
この段階では大きさ的には非常に小さい感じになってますね。次は本体の右舷と左舷の部分ですね。こちらの組み立てを行います。こちらが左舷の部品になるんですが、一部こういう色違いのパーツが挟み込んであって、非常に見えづらいところではあるんですが、ちゃんとですねパーツ分けがしてあるという感じになっています。でこれをですね挟み込んで、こちらの上部の方ですね、この蓋をはめて、ここの隙間からさっきの色違いの部品が見えるようになっています。それからこの部品のお尻の部分ですね、このノズルのパーツをはめます。それから前面の方ですね、こうよいしょと、前面と後面のパーツがあることで合わせ目がですね目立たないようにはなっています。上の部分もここは別パーツ化されてますんで、合わせ目は見えないんですが、下の部分についてはもろですね合わせ目がちょっと見えちゃってるという感じになっています。ここにですねこの上部の部品をよいしょと、これもですね、少しノズルが見えてたりするんですが、こういった上部の部品をはめて、これで左舷のパーツが一通り完成という感じになります。これを2つ作ると。でさっきの本体の方ですね、この本体の方の穴にまずは左舷のパーツですね、これを差し込んでいくと。で右舷のパーツを差し込んでいくと、こんな感じでですね、かなり本体の厚みがですね出てくるという感じになっています。こちらが機種側、右舷左舷という感じになります。なかなか複雑な形状を、細かいパーツ分けによって再現しているという感じですね。それでは引き続き組んでいきたいと思います。それでは船体の下側の方ですね、こちらの方を組んでいきたいと思います。こちらのベースの方に部品をどんどん追加していくんですが、このベースの方がですねかなり細かいディティールをしています。でなおかつですね、この部分に部品をですねさらに追加していきます。なかなかここまで細かい部品構成っていうのはないですよね。例えばこういったスタビライザーもですね別パーツになっていて差し込むようになっています。でこれにですね部品を追加していきます。まずですねこちらの部品を追加していきます。基本的には差し込んでいくだけなんですが、固めではあるんですがスコット、こんな感じですね。これが全部になります。で次に後部の方ですね。ちなみにこの放熱板みたいなやつもですね別パーツになっています。こちらのお尻のパーツですね、こちらの方をこの穴にですね差し込みます。よいしょと。次にこの下のパーツですね、このパーツを差し込みますと。これがやっぱりエンジンパーツで、これもですね基本的には別パーツになっています。このお尻の突起もですねもちろん別パーツになっています。せっかくのこの細かいディティールなんですが、このカバーをですねかぶせることになります。カバーをかぶせることによってほぼディティールが見えなくなっちゃうという、ちょっとねもったいない部分ではありますね。これをここにはめるんですが、こちらのパーツも中央の円筒部分を両サイドのカバーで囲うというね3パーツで構成されている。なかなかですね通常なら一つの成形でやりそうなことをですねわざわざ分割しているという、結構ね凝ったパーツ割りになってますね。この前部のパーツと後部のパーツをちゃんとギュッとはめとかないと本体へはめることが難しくなるので、これだけはちょっと気をつけた方がいいですね。でサイドの部品をはめると、反対側ですね、こちらもはめると、
で最後にこの上側ですね、上側のパーツをはめますと。これで船体の下部の方のパーツが完成になります。かなりですねディティールの凝った部分になるので、組むのもですね結構手間がかかると思います。あとエンジンパーツがメインになってますから、電飾を考えてる人はここら辺で頭をひねらないとなかなか難しいかなという感じですね。では最後にですねお尻のパーツですね、そこを組んでいきたいと思います。それでは船尾の方の組み立てをしていきたいと思います。船尾の方なんですが、比較的細い船体の方になってますね。船尾の方は側面、上面、下面と、それぞれパーツ分けがしてあります。でまずはこの下側の部分ですね。これがピンをはめるんじゃなくてスリットの中に差し込んでいくような感じのはめ方になるんですが、こんな感じで片側をはめて、この反対側を先にはめてしまいます。なかなかここら辺がですね奥にディティールがあったりして凹凸感がですねよく出るようになっています。ここら辺は別パーツになってます。ここら辺の合もですね結構調整をかけてうまくはめるようにしています。こちらが機体の下側になります。次は上側ですね、これをつけていきます。こっちの方はですねこの穴にピンを刺すような組み立て方になっています。で先にこっちをはめないと後ろ側の船体はですねこれの上にかぶすような形になってきますから、先に機首側をはめて船尾側をはめるという感じになります。こんな感じですね。でお尻を先にやってもいいかな。ここら辺もですね別パーツ化されていて、お尻に分割ラインが出ないようにですねうまくできています。でこの部分がですね後々スリットとして出てくるんですが、ここら辺のサイドの部分が別パーツ化されていて、こんな感じですね。反対側もつけて、両面が完成と。で最後にですねこちらにロケット砲かな、これをつけます。これで船尾の方が完成という感じになりますね。上面で船尾側、側面、下面という感じですね。これで大まかに船首、下側、船尾と大きく分けて3つのパーツに分かれて、組み立てをしていく形になります。で最後にですねこの3つを合体していくという感じですね。まずはこちらの船首の方にですね下側のエンジン部分をつけていきます。これが結構はめる箇所が4箇所ぐらいあってなかなかですねスパッとうまくはめるのが難しくはあるんだけど、この船首部分だけ見てもかなりこの高さがあるのがわかると思います。でかいエンジンの噴射口が3箇所ですね。それからこの四角いのも、噴射口になってますんで、かなりの噴射口が設定されているといった感じですね。でこれに船尾を差し込みます。よいしょ。スポッと。ここがちょっと緩めな感じはしますね。心配な人は接着しちゃった方がいいかもしれません。これで本体の方の組み立ては完了という感じですね。大きさとしては30センチ程度の大きさの機体になっています。実際は1キロ弱、確か900何十メーターとかそんな感じの大きさの、戦艦だったと思います。
で最後にですね、こちらの台座の方ですね、膨らんだ方を船首で船尾という形で置いていきます。これがですね、台座用のこの穴が開いているわけじゃなくて、単にこの置くだけの形になるので、ちょっとねぐらつきが気にはなるんですが、これ台座固定じゃないんでね、ちょっといじっただけでこう外れちゃうんですよね。もうちょいなんかやり方なかったかなとは思うんだけど、横から見るとこんな感じで台座に置けるという風になっています。こちらヒューベリオンのマニュアルなんですが、マニュアルの後ろにですね、カラーガイドが出ています。でカラーガイドの方なんですが、色の調合は出てても相変わらずどこがどの色だっていう説明がないので、なかなか判断が難しいところもあるのですが、結構ですね、このキット、このホワイトのラインがですね省略されていて、結構ですね色を足していかないとなかなか劇中の機体に近づかないということで、少し塗装をですねしていこうかと思います。たださすがに全塗装というのもしんどいので、少しですねこのホワイトの部分ですね、そこら辺を塗装で足していきたいと思っています。ということで早速塗装の方をしてみました。さすがに全塗装はちょっとしんどかったんで、部分塗装ですねを行いました。一番目立つのがこの白いラインのところですね。こういったところの塗装ですね。これは皆さんホワイトのガンダムマーカーとかですね、そういったものを持っていれば比較的簡単に塗れるので、そこら辺はおすすめといったところですね。部分的にこの砲台とかをちょっとこうメタリック系のですね、例えばガンメタル的なもので塗ったりとかしてみました。四角い部分とか丸部分のこの噴射口の方ですね、こういったところは少しこう小鉄色とかですね、少しメタリック系で塗っとくと、かなり見栄えがしてくると思います。あとは好みで汚し塗装とかですね、そういったものをしていくと、さらに良くなるんではないかと思います。設定通りに塗り分けをしていくと、結構細かくなってくるので、できる範囲で塗ってってですね、自分なりに満足できればという感じだと思います。デカールの方はこちら面とこちら面の2枚しかないので、これはお手軽にできるので、やっといた方が見栄えの方がですね、より良くなるという感じですね。こちらは以前ご紹介したブリュンフィルトですね。こちらの方とヒューベリオンは同一スケールになってます。こうやって並べてみるとですね、ブリュンフィルトの方が多少長いんだなっていうのがわかると思います。このデザインが結構両極端なんですよね。ヒューベリオンの方は凹凸が結構多いので、塗装すればするほどですね、巨大感が出てくると思います。逆にブリュンフィルトの方はですね、主に曲線で構成されているので、なかなか塗装しても巨大感を出しづらいっていうのはあると思いますけどね。好きな方は当然両方揃えてると思いますのでですね、今後もですねシリーズ化されていろんな種類の戦艦が出てくるといいかと思います。では今回の動画は以上となりますので、また次回の動画でお会いいたしましょう。